1347年、黒死病が海を渡る。ヨーロッパの3人に1人、鐘の音が消えた。でもこれは一つの大陸だけの話じゃない。同じ空の下、世界が傾いた1350年代。東の果て黄河が溢れ、弦がきしむ。1351年、赤い頭巾が立ち上がる。疫病草原の世が終わってゆく。南京で朱元璋、次の1000年を夢に見た。砂漠を越えて海を越えて、一人の旅人が世界を結んでゆく。崩れてゆく世界と生まれてゆく世界、二つが同じ年に重なって響く。ジャワもトンブクトもアンデスも全部つながってた。1350年代、南の島でハヤムウルク黄金の時代。1351年、アユタヤが川辺に生まれた。西アフリカの金が世界を光らせて、日本は吉野と都二つに割れていた。イギリスとフランス100年の戦、1356年、金印直書が皇帝を選ぶ。疫病の街で物語が綴られて、一つの世紀の下、誰もが生きていた。崩れてゆく世界と生まれてゆく世界、二つが同じ年に重なって響く。ジャワもトンブクトもアンデスも全部つながってた。1350年